原子力発電所から出るいわゆる核のごみの最終処分場の選定をめぐり、調査の第一段階となる文献調査が佐賀県玄海町で始まっています。文献調査の受け入れを決めた玄海町の脇山慎太郎町長が FBS の取材に応じ、葛藤があったなどと当時の心境を語りました。私がどう投げ返すかになって、その責任としてあるんで、長く置いとくわけにもいかないし、そういった時間的なものとどうしようかなっていうところが一番、その時が一番ピークだったかもしれないですね、今考えればね。おととい取材に応じたのは玄海町の脇山慎太郎町長。文献調査受け入れの決断を迫られた中で感じていた重圧を口にしました。きっかけは今年4月、原子力発電所から出る高レベル放射性廃棄物、いわゆる核のごみの最終処分場選定に向け、玄海町議会に調査の第一段階となる文献調査を受け入れるよう求める請願が、地元の飲食業組合など3つの団体から出されました。採択するに賛成諸君の起立を求めます。その後、本会議で賛成多数で請願は採択され、文献調査を受け入れるかの最終的な判断は脇山町長に委ねられました。議会事務局によりますと、4年ほど前から文献調査受け入れに関する話は一般質問などで上がっていたといいます。町長になってから予算委員会とか一般質問等で文献調査を受けるべきじゃないかっていうのは何度かもうずっとあってたので、いずれ請願が上がってきて、で議会の採決があって、私がどうするかという判断になるだろうなっていうのは想定はしてました。はい、それはこのタイミングだったわけなんですね。思ったよりちょっと早いなと感じましたけどね。そして請願が出されてからおよそ1ヶ月後、原子力発電事業に長年携わり、さまざまな形で国に貢献してきた立地自治体がさらに文献調査へ協力することは非常に重い決断であります。脇山町長は熟考の末、全国で3例目となる文献調査の受け入れを表明しました。調査に手を挙げてくださって、非常に重い決断と発言した当時の心境を聞くと、議会でもですね、予算委員会でも一般質問でも、もう毎回、私自ら手を挙げることはないし、国からの要請にも受け入れることはないと言ってました。やはり私自身の考え方としては、大きな市町村で、そして人家にも離れて、そういったところが適地ではないかなと思ったし、玄海町は経産省が公表している科学的特性マップで地下に石炭が埋蔵されている可能性があることから、最終処分場の適地として好ましくないとされています。また原発の立地自治体としてさらなる負担を背負うことに抵抗を感じ、脇山町長は当初反対の立場を示していました。しかし、住民の代表である議会が、大多数で採決されたんで、だから、その辺で私の考え方と、議会の方の採決とは若干やっぱりギャップがあるんで、自分なりにどうしようかなって悩んだところはありますね。受けれた場合どうなるかとか、受けれなかったらどうなるかとか、やっぱりいろんなことも考えたんで、やっぱりそういったところが葛藤というかありましたね。はい、議会の決定を重く受け止め、脇山町長は苦渋の決断を下しました。先月からは文献調査が始まっています。地元の住民からは、町長が苦しい中判断をしたので反対はできない、原子力発電所で恩恵を受けている事実があるので調査に協力しなければという気持ちはある、
一方で不安に感じている住民もいます。いちご農家を営む寺田孝雄さんです。文献調査ってどういうものかさ、中身が知りたかった。そういうお話が全然なかったからね。その辺がショックね。寺田さんが特に心配しているのは農業などへの風評被害です。それが一番怖いんだ。ならんようにはするかもしれない。罰は絶対ないとは言い切れんもん、ね、今後2年ほどかけて行われる文献調査、脇山町長は原発がある以上最終処分場の問題は避けられない課題であるとした上で、一自治体だけの問題ではなく全国的に考える必要があると強調しました。他にまだ手を挙げてもらうようなことになるといいなと思ってるし、今度は私がした分は一石、要は呼び水的に他の自治体でいろんな議論されるようになればいいかなって思ってます。